はい、続きまして、ウェイクボード。これもマリンスポーツでは王道じゃないですかね。はい、これの上に足を、はい、ついてるんで、これを足を入れてもらって、それで、水上バイクで引っ張って、これで波にこう乗るやつですね。はい、こんな感じで動画流させてもらってますけど、はい、こういった感じで遊ぶ道具になってます。はい、これが、サイズがね、こっちが前が空いてるので、大体女性でも男性でも、オールラウンドに使えるようなウェイクボードになってます。はい、フリムン船長はこのウェイクボードを使わせてもらってます。この番組は合同会社フリムン船長、琉球シーリンク、タマベースの提供でお送りしました。